이번 주의 일본어 단어. 이번 주의 일본어 단어를 살펴볼게요. 降りる、降りる。見せる、見せる。教える、教える。壊れる、壊れる。修理する、修理する。掃除する、掃除する。 단어들의 뜻을 확인해 볼게요. 降りる、 내리다, 見せる、 보여주다, 教える。 가르치다, 壊れる、 고장나다, 修理する。 수리하다, 掃除する。 청소하다. 각 단어별로 예문을 살펴볼게요. 降りる、バスから降りる。電車を降りる。階段を降りる。バスから降りる。 버스에서 내리다, 電車を降りる。 전철에서 내리다, 階段を降りる。 계단을 내려가다, 見せる。写真を見せる。書類を見せる。作品を見せる。写真を見せる。 사진을 보여주다, 書類を見せる。 서류를 보여주다, 作品を見せる。 작품을 보여주다, 教える。英語を教える。ピアノを教える。道を教える。英語を教える。 영어를 가르치다, ピアノを教える。 피아노를 가르치다, 道を教える。 길을 가르쳐주다, 壊れる。時計が壊れる。車が壊れる。コンピューターが壊れる。時計が壊れる。 시계가 고장나다, 車が壊れる。 차가 고장나다, コンピューターが壊れる。 컴퓨터가 고장나다, 修理する。車を修理する。時計を修理する。家を修理する。車を修理する。 차를 수리하다, 時計を修理する。 시계를 수리하다, 家を修理する。 집을 수리하다, 掃除する。部屋を掃除する。キッチンを掃除する。車を掃除する。部屋を掃除する。 방을 청소하다, キッチンを掃除する。 주방을 청소하다, 車を掃除する。 차를 청소하다. また来週。